こんにちは、隙間のリリーです。メディアのためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日は、アーロン・サラがカウプ・アロハに収めているハレ・アラカを取り上げてみました。このメレは、オアフ島のヌアヌに出かけていって、霊を作るための植物を集めるっていう、そんな内容のメレなんですけれども、タイトルにもあるように、フラの守り神であるラカが登場します。一番大事なところはこのラカが何者なのか、どういう意味合いのある神様なのか、信仰の対象なのかというところだと思うんですけれども、そのあたりを知る一番の手がかりになるなと思うのがこのタイトルのフレーズです。ハレアラカ。直訳すると、ラカの家というぐらいの意味なんですけれども、ここではラカが存在する空間、その植物を取りに行く森のことをハレアラカと呼んでいると思われます。なんですけれども、森にラカが存在するっていうのはどういうことなのか、そこのところを考える手がかりになるのがこのあ、何々のと訳すことができるこのあの部分なんですね。何々のと訳する言葉にあともう一つおがあります。ここでおではなくてあが使われているのはどういうことなのかというところから少し考えてみたいと思います。カハレオラカ。これでラカの家なんですけれども、通常、家というのは空間なので、空間を所有しているという意味ではあではなくておが使われるのが通常の使い方です。どういうことかというと、この空間というのは私の、体の延長という意識がどうもハワイ語の世界ではあるようなんですね。私自身はこの自分の体を持ったり持たなかったり選べないですよね。そういうふうに対象に対して所有者が能動的に関われないものについては「お」が使われます。そこのところから、家であるとか空間的なものは「お」が使われるんですけれども、「お」ではなくて「あ」、所有者がその対象に対して積極的に関われるものに対して使われる「あ」が使われている、このハレアラカのタイトルがそうなんですけれども、ハレアラカ、積極的にラカがこのハレに関われるということは、空間的にその場所にいるということだけではなくて、その場所に積極的に関わっている、その場所を守っているっていう意味があると思うんですね。ラカが森を守っていると、森の守り神であるということを語っているのがタイトルハレアラカだと思われます。整理しますと、おもあも何々のと訳すことができる言葉で前後をつないでくれるそんな言葉なんですけれども、あの方は積極的に関われる対象について使われる言葉なので、のではなくて何々がと訳していい場合が結構あります。ハレアラカの場合はラカが守る家、ラカが守っている自然の森と、そんな風に訳していいと思います。ハレアラカについてはズーム講座で取り上げる予定なんですけれども、ズーム講座ではこの辺りの文献なんかもご紹介しながら、ハワイ文化におけるラカ、フラの守り神とされるラカっていうのはどういう神様なのかっていうあたりも盛り込みながら、メデの全体を深く味わってみたいなと思っています。ズーム講座のご案内は私のブログ隙間のリリーのハワイアンソングブックに上げておりますので、よかったらそちらも見ていただけたら嬉しいです。メディアのためのハワイ語ミニ講座終わります。